Alright, assalamualaikum. Hari ini aku nak lukis legendary Sanin iaitu Jiraya yang di request oleh 97 Gamer. Alright, jom tengok aku lukis.少しで一段落つくからの。何書いてんの？もうこれはだな、わしの生き様を書いておるのだ。名付けてジライア豪傑物語。生き様？これまでの出会いと別れ、様々な出来事を書き記し、それらを通して何を得てどう向き合ったのかがまとめてある。いわばわしの意志が込められた極上の一冊や。で、それってばまだ書き終わんねえの？これを書き終える時はわしにとって全てが終わった時。わしの意志を受け継いでくれるものを見つけ、そしてそれを受け渡したと感じた時だろ。だから完成はまだ随分と先だ。意志を受け継ぐとかなんとか難しくて俺にはよくわかんねえってばよ。意志を継ぐものか。もしかするとそれは、うん、なんだよ。さて、とりあえず執筆はここまでだ。次は修行をつけてくれんだな。イチャイチャシリーズ最新作のために婚約温泉取材と行こうかの。何を言い出すかと思えばまたエロエロ取材かよ。新鮮な取材をエロエロとは何事か。そんなことより修行だ修行。うるさいっての。お前の相手はまた今度だ。時の経過はまさに光陰矢のごとし、あの日の会話も今は昔。弟子は巣立ち、死は老いる。死の生き様未だ定まらず、未来に向け腰を上げるか。どだめだ、気が遠くなる。わしは死ぬのか。わしは。わけにはいかんの。なぜなら弟子の人道は師匠譲りと相場は決まっとるな。そうだろう、ナルトよ。のう、さすがジライア先生、しぶとい。もう諦めろ。もはやどうすることもできない。わしが諦めるの。諦めろ。うわ。受け継いでくれる存在を見つけたからこそ安心して
ここまで来られたの、ナルトよ。お前と共に笑い、お前と共にあったおかげで、わしはここまで歩いてこられた。お前の存在が、わしの、どれだ、わしの生き様、思うほど悪くはなかったようだの。最終章、胃の中の蛙大会で散る、の巻か。ほどほどにあっぱれ、あっぱれ。Alright, that's it.